よし、上げてみます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ここが揺れるところですね。桜が咲いています。でもこっちはだんだん風がね。と下がる。小さ。いやー、確かにこれは難しい。ありゃ、なくなっちゃった。嘘ー。危ねえ。いきなりなくなった。そう。いえ危ない。よし。上げてみます。上げます。前に行かない。前に行かない。ここで頑張る。ここで頑張る。よし。
べえ、風お願い。あ、やべえ、やべえ、風がね、風がね。あれ、上がっちゃった。あれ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 、上がっちゃった。わからん。はーい。いや、ここで浮いちゃうんですよね。なぜだああ、いや、難しいです。難しい。大丈夫そうですね。行っちゃうの？出ちゃったね。あれないんですかね。入ってきましたね。下じゃないと難しいですよね、これは。すごい。おー、ああ、そうか。風逃がしてる。ああ、なるほど。こういうふうに。ああ、そうか。行くならあれぐらい早く入らないといけないのか。清本さんの走るのあんまり好きじゃない。
ですよ。あれは怖い。でも支援しやきっと当たりますよね。あそこでお助けがないと苦しい。来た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 。あれ？本当に。あー、これはありますね。処理。変な風ですね。ドキドキ風という。これはちょっと飛ぶ気になれないですよね。見てても。だってあれたまたま助け合あ、そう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 。なかったらやばいですよね。ないかもしれないもんね。